フルーツチャンネルをお聞きの皆さん、こんばんは。フルーツラジオパーソナリティの中賀肉美智子です。2022年終わりますね。皆さんにとってどのような一年でしたか？皆さんそれぞれ良いことも大変だったこともいろいろあったことでしょう。今年一年を振り返って、あんなこと、こんなこと、思い巡らす時間を少しだけ作れたら、今日の日、主なる神が私たち一人一人にしてくださった良いことの数々を思い起こして、主を褒めたたえ感謝しましょう。主はあなたを愛し、あなたの一生を良いもので満たしてくださる良いお方です。我が魂よ、主を褒めたたえよ。主のよくしてくださったことを何一つ忘れるな。主はあなたのすべての咎を許し、あなたのすべての病を癒し、あなたの命を穴からあがない、あなたに恵みと憐れみとの冠をかぶらせ、あなたの一生を良いもので満たされる。あなたの若さはわしのように新しくなる。詩篇103編2節から5節。フルーツラジオをお聞きいただいている皆さん、今年一年本当にお世話になりました。感謝します。来る2023年も引き続きどうぞよろしくお願いいたします。皆さんの上にさらに豊かに神様の祝福があふれますようお祈りします。主があなたを祝福し、あなたを守られますように。主が御顔をあなたに照らし、あなたを恵まれますように。主が御顔をあなたに向け、あなたに平安を与えられますように。それではまた来年、良いお年を。